はい、6.7 です。Although born in New York, his son was not born in California. カリフォルニアですね。いいよね。カリフォルニアね。行きたいね。はい。で、ニューヨーク育ちだが、ごめんなさい。ニューヨークで生まれたが、彼の息子はカリフォルニアで育てられたという感じにしたいですね。で、今、ここ注目してほしいのが、ここ B 動詞出てますね。B 動詞出てるということは、受け身になってる可能性が高いですよね。で、もともと受け身になれるのは、他動詞の時でしょ。だから、この中で他動詞探せばいいわけね。で、grow up はさっきも言った通り、自動詞だと。で、develop は、何々を発展させるってことなんだけど、カリフォルニアで発展させられたって。ちょっと人には普通だ。まあ使えなくてもないんだけど、普通は言わないと。で、mature はこれ成熟するってことなんで、基本は自動詞として考えていいかな。まあ他動詞でとして何々を成熟させるって考えて、成熟させられたっていうふうに考えてもいいかもしれないけど、普通は育ったでいいわけですよね。なんでちょっと言い過ぎだろうと。ということで、bring up ね。bring up で何々を育てるっていう意味になりますんで、bring up ね。なんでこれの受け身になっている brought up、was brought up が正解ですね。